皆様こんにちは。大本モンゴル本部事務局長の万歳と申します。2019年台湾で開催された人類愛善会国際ネットワーク第3回国際集会に参加させていただきました。その時は多くの方々と出会い交流できたことを嬉しく思います。人類愛善会国際ネットワーク第4回国際集会が京都府綾部市長生殿で盛大に開催されることを心よりお祈り申し上げます。これからも人類愛善会活動に積極的に自分ができることでご協力していただきたく思います。皆様のご指導とご協力をお願いいたします。一刻も早く世界が平和になり、それが永久に続きますようにお祈り申し上げます。よろしくお願いします。